URL 省略。テスト。モンタ、よろしくね。少しは千歳お姉に近づけたかな。これで勝てる。千歳お姉に勝てるかも。いただきです。大丈夫、私に任せて。強くなっちゃった。あ、ここの部分直してね。そうそう、給油はいかが？作戦計画が前段作戦、第三作戦海域作戦要項です。本作戦海域は連合艦隊編成による出撃です。本作戦の主眼は輸送作戦です。それでは E-3 輸送の続きを始めようと思います。従順フルタカ、出撃します。この時のためにカタパルトは整備したのじゃ。姉さんも頑張ってるかな。撃ちます。私たちの役割がたまたま目立っただけなんです。
これが従順羊羹なんですよ。秋月、艦隊をお守りしました。後半突入、ガンガン撃って。少女戦士ホちゃん頑張って。私たちの役割がたまたま目立っただけなんです。これが従順羊羹なんですよ。 MVP、 それは階層。これが従順羊羹なんですよ。 MVP、 それは回
始めちゃいましょう。手法、対空戦闘よーい。よく狙って。でー。ひゃー。改装されたユラ、甘く見ないで。海の窟となりなさいな。いきますね。始めますさ。始めましょう。打ち方、始め。まず何から打とうかしら。エルズキの粘土上がってます。大丈夫。ひゃー。打ち方、始め。過去は大丈夫。そう、もう私がここまで被弾するなんて。誘惑を防いで。まだまだ。は大丈夫。シクマの奴には負けんぞ。やっぱり大破出るのか。私たちの役割がたまたま目立っただけなんです。これが従順洋館なんですよ。私ですか。いやだ、困ってし。私たちの役割がたまたま目立っただけなんです。これが従順洋館なんですよ。 MVP、 それは改装された真のレディのたしなみでもありますわ。ありがたくいただきますわ。ユウグモ型駆逐艦、マキグモと言います。ユウグモ姉さんを見習って頑張ります。作戦完了です。補給は大切。あ、なんかもういっぱいですわ。だいぶやられちゃった。超10センチ砲ちゃん、ごめん。我が輩もちょっと疲れたぞ。しばらく寝る。
まあ私だってたまには怪我するし。なんかちょっと本格的に寝込むっぽい。少しだけお休みを。ちょっとお風呂に。すぐ出るから。作戦計画概要をご説明。前段作戦、第三作戦海域、作戦要項です。本作戦海域は敵輸送艦を捕捉、撃破したいですね。あと45ということは途中退避が出た時点でもう1回か。よく狙って。海の藻くずとなりなさいな。よく狙って。でひゃー、照月も粘土上がってます。大丈夫。まず何から打とうかしら。始め。さあ始めましょう。打ち方始め。この時のためにカタパルトは整備したのじゃ。姉さんも頑張ってるかな。撃ちます。私が強い理由？守りたい人がいるからよ。夕立ちったら結構頑張ったっぽい。敵艦発見。古高、突撃します。直縁隊も攻撃隊の援護に回って。ぶっ殺されてえか。私たちの役割がたまたま目立っただけなんです。これが従順洋艦なんですよ。 MVP。 それは海藻。敵艦発見。古高、突撃します。空隊発艦始め。どうだ、参ったか。よく狙って。で改装されたユラ、甘く見ないで。提督さん、行きますね。始めます。私、砲雷激戦って聞くと燃えちゃいます。ソロモンの悪夢見せてあげる。始めましょう。さあ始めちゃいましょう。始め。手法大空戦闘よーい。手法を狙って。そう、撃てこんな無様な姿、姉さんには見せられません。毎回ここで変化が出るよ。よろしくね。ぶっ殺されてえか。まだまだシクマのやつには負けんぞ。
我が輩がいる以上当然の勝利じゃ。ちくまのやつより少しお姉さんなのだからな。 MVP それはか。やりました。私たちの役割がたまたま目立っただけなんです。これが従順洋館なんですよ。 MVP それは階層。これなら S 取れば終わるはず。私たちの役割がたまたま目立っただけなんです。これが従順洋館なんですよ。私ですか？いやだ、困って。着弾観測よろしくね。ぶっ殺されてえか。
この時のためにカタパルトは整備したのじゃ。大丈夫？その間もらった。私たちの役割がたまたま目立っただけなんです。これが従順洋館なんですよ。 MVP、 それは改装された真のレディのたしなみでもありますわ。ありがたくいただきますわ。やっと前半終了。秋雲直輪、提督よろしくね。作戦完了です。お疲れ様。補給は大切。ありがた。なんかもういっぱいですわ。私って怪我しやすいのかしら。全身エステ最上級コースでお願いいたします。お洋服もカタパルトも台無し。少しちゃんとな。まあ私だってたまには怪我するし。降車装置もしっかり装備しなくちゃ。だいぶやられちゃった。超重戦地方ちゃんごめんね。私たちの出番ね。あー暑くなってきたのじゃ。暑いのは苦手じゃ。ちくまー、ちくまー、アイスラムネ。空母機動艦隊出撃するで。私の実力見せてあげるね。やっと本当の私になれた気がします。ほう、これはなかなかのものじゃな。私だけ大事にされては姉さんに怒られてしまいます。ほほん、うちのことを大切に思ってくれてる。それはちょっち嬉しいな。ありがとう。これで赤城や加賀に負けないかなって。そりゃあ無理か。あははははは。行ってみよう。ほほん、うちのことを大切に思ってくれてる。それはちょっち嬉しいな。いいみたい。ありがとね。やだ、これもいいわね。いい感じじゃない。うん、いいみたい。ありがとね。はい、これならいけそうです。
水閣、いいの？俺に勝負を挑むバカはどいつだ？第八艦隊、機関、鳥海、抜病、出撃します！第八艦隊、機関、鳥海、抜病。第四水雷戦隊、銃弾装甲、王位、出撃します！では後半突撃開始。作戦計画外、前段作戦、第三作戦海域、作戦要項です。本作戦、私たちの出番ね。フォローミー、皆さんついてきてくださいね。撃ちます！ファイヤー！全航空隊、発艦始め！私の活躍見てくれたの？もっと頑張るから目を離しちゃノーなんだからね。私ですか？いやだ、困ってしまう。私、砲雷撃戦って聞くと燃えちゃいます。そこね、計算通り見つけたわ。弱すぎる！発見！全艦突撃開始！よく眠って。私、砲雷撃戦って聞くと燃えちゃいます。さあ、始めちゃいましょう。まず何かをどうかしら。対空戦闘よーい。私、砲雷撃戦って聞くと燃えちゃいます。撃ちます！ファイヤー！提督、私やりました。艦載機の子たちも随伴艦の皆さんも本当に頑張ってくれました。当然の結果だ。別に騒ぐほどのこともない。
督にプレゼンツね。撃ちます、ファイヤー。全航空隊発艦始め。ガンガン撃って。長女千穂ちゃん頑張って。私の活躍見てくれたの？もっと頑張るから目を離しちゃノーなんだからね。私ですか？いやだ、困ってしまの子たちも随伴官の皆さんも本当に頑張ってくれました。当然の結果だ。感謝です。別に騒ぐほどのこともない。初春、特にプレゼンツね。薄いな奴らね、帰れ。490直縁隊も攻撃隊の援護に回って。ガンガン撃って。長女千穂ちゃん頑張って。海のもくずとなりなさいな。撃ちます、ファイヤー。水砲のみんな、着弾観測沈みなさい。マップザムの姿、姉さんには見せられません。まだまだ、シクマのやつには負けんぞ。やったー、調子ピンチすぎよ。そうって、何かできる。私は潜水艦には気をつけてもらえると思う。アウトレンジで決めたよね。いない。直撃だと。この程度では我が輩は沈まぬ。司法、よーく狙って。てー、弱すぎる。よく狙って。海のもくずとなりなさいな。やるじゃない。さあ、始めちゃいましょう。ソロモンの悪夢、見せて。空戦闘よーい。海のもくずとなりなさいな。いない。全訪問ファイヤー。沈みなさい。
誘惑を防いで飛行艦は大丈夫？私は潜水艦には気をつけてられると思う。まだまだ、シクマのやつには負けんぞ。水艦のみんな、着弾観測よろしくです。北上さん、傷つけるの誰？93式酸素ギャラ、やっちゃってよ。沈みなさい。ちょっとばかし。あ、夕立のドラム缶を照明弾に変えるの忘れてた。主砲、よく狙って。私は、もう負けないから。よりどり緑っぽい。痛いよ。って長女戦長ちゃん、頑張って。私の活躍見てくれたの？もっと頑張るから目を離しちゃノーなんだからね。私ですか？いやだ、困ってしまいます。ってやっぱ従順姫かたいな。北上さん、今の北上さんは見ててくれたのね？あの、軽巡洋艦陣痛です。どうかよろしくお願いいたします。旋回ジャーズが上がったよ。サプライは大切。そう、燃料と酸素魚雷を満載してね。これでまた戦えます。提督さんのためなら夕立どんどん強くなれるっぽい。水蒸気？いらないね、そんなものは。93式酸素魚雷って冷たくて素敵。ありだな。このままだとちょっち戦闘は無理だし。ごめんね、休むよ。有給休暇ってやつ。なんかちょっと本格的に寝込むっぽい。お洋服もカタパルトも台無し。少しちゃんと直してきますね。我が輩もちょっと疲れたぞ。ちょっとやられちゃった。早めに直すね。まあ、私だってたまには怪我するし。紅茶が飲みたいね。
111駆逐隊テル駆逐艦夕立出撃よ。作戦計画前段作戦第三作戦海域作戦要項です。本作提督のハートをつかむのは私です。撃ちます、ファイヤー。全航空隊発艦はじめ。私の活躍見てくれたの？もっと頑張るから目を離しちゃノーなんだからね。私ですか？いやだ、困ってしまいます。って、あれ？撃ちます、ファイヤー。全航空隊発艦はじめ。ガンガン撃って、長女船長ちゃん頑張って。海の木屑となりなさいな。主砲、よーく狙って。てー、もうバカ、これじゃ戦えないっぽい。私、砲雷撃戦できると裏燃えちゃいます。提督さん、いいぞ。始めちゃいましょう。ソロモンの悪夢、主砲見せて、空戦闘よー。海の木屑となりなさいな。全訪問ファイヤー。私の活躍見てくれたの？もっと頑張るから目を離しちゃノーなんだからね。私ですか？いやだ、困ってしまいます。って、あれ、北上さん、今の北上さんは見ててく。わお、提督にプレゼンツね。撃ちます、ファイヤー。攻撃隊の援護に回って。私の活躍見てくれたの？もっと頑張るから目を離しちゃノーなんだからね。私ですか？いやだ、困ってしまいます。って、撃ちます、ファイヤー。
撃戦って聞くと燃えちゃいます。そこね、計算通り見つけたわ。改装されたユラ、敵艦隊発見。海の魔術となりなさいな。突撃開始。始めます。弱すぎる。まず何から撃とうかしら。さあ始めちゃいましょう。主砲、私対空戦闘よーい。砲雷撃戦って聞くと燃えちゃいます。全訪問ファイヤー。この時のためにカタパルトは整備したのじゃ。姉さんも頑張ってるかな。行くわよ。撃ちます。前期突撃。私の活躍見てくれたの？もっと頑張るから目を離しちゃノーなんだからね。私ですか？いやだ、困って。撃ちます。ファイヤー。直縁隊の攻撃隊の援護に回って。さあ始めちゃいましょう。主砲対空戦闘よーい。海の藻くずとなりなさいな。そこね、計算通り見つけたわ。よく狙って。敵艦隊発見。やりなさいな。弱すぎる。突撃開始。何から撃とうかしら。エルズキの粘土上がってます。大丈夫。海の藻くずとなりなさいな。始め。水閣には幸運の願いがついていてくれるんだから。いやだ、困ってしまいます。って、あれ、北神さん、今のくじきた。わお、提督にプレゼンツね。薄いな奴らめ、帰れ。全航空隊発艦始め。おお、なんで私ばっかり。私砲雷撃戦って聞くと燃えちゃいます。全訪問ファイヤー。沈みなさい。やられました。艦載機発着艦困難です。まだまだ、ちくまのやつには負けんぞ。水艇のみんな、着弾観測よろしくね。面上ですって冗談じゃないわ。いない。主砲よーく狙って。てー、海の藻くずとなりなさいな。いいぞ。改装されたユラ、甘く見ないで。まず何から撃とうかしら。いきますね。始めました。始めちゃいましょう。主砲、私対空戦闘よーい。砲雷撃戦って聞くと燃えちゃいます。全訪問ファイヤー。沈みなさい。アウトレンジで決めたよね。私ぞ。
つには負けんぞ。私が見ないんだよ。マッパ様の姿、姉さんには見せたのにな。着弾反則よろしくです。傷つけるの誰？九州サースキサースギョラ、やっちゃってよ。司法よーく狙って。ユラ、もう負けないから。ジャーガーって、超獣戦士ホンちゃん頑張って。なんで諦めないんだよ。ヒット、この者の指揮官は無能だな。より緑っぽい。私がやられるというの、やられるというの。私の活躍見てくれたの？もっと頑張るから目を離しちゃノーなんだからね。私ですか？いやだ、困ってしまいます。って、あれ、北神さん、今の北神さんは見ててくれたの？はじめまして、トネ型2番さん、ちくまと申します。シンクロジャーズが上がって、サプライは大切ね。そう、燃料と酸素魚雷を満載してね。これでまた戦えます。あまり下品な兵装は嫌よ。私って怪我しやすいのかしら。このままだとちょっち戦闘は無理だし。ごめんね、休むよ。有給休暇、だいぶやられちゃった。超獣戦士ホーちゃん、お洋服もカタパルトも台無し。少しちゃんと直してきますね。なんかちょっと本格的に寝込むっぽい。93式酸素魚雷って冷たくて。そうそう、火力を強化してね。ね、いい装備ですね。はかどるって。水蒸気いらないね、そんなものは。はい、今日もいい天気ね。作戦計画前段作戦、第三作戦海域、作戦要項です。本作戦海域は連合か、私たちの出番ね。フォローミー、皆さんついてきてくださいね。撃ちます、ファイヤー。全航空隊発艦始め。ガンガン撃って。超獣戦士ホーちゃん頑張って。遠征部隊があと50分で帰ってくるから、それまでにラストダンスになるように削ろう。私の活躍見てくれたの？もっと頑張るから目を離しちゃノーなんだからね。私ですか？いやだ、困ってし。撃ちます、ファイヤー。救援隊も攻撃隊の援護に回って。
クズとなりなさいな。手法よーく狙って、てー、いいぞ。改造されたユラ、海でもクズとなりなさいな。さあ始めちゃいましょう。まず何かを手法を始めます。対空戦闘よーい。海でもクズとなりなさいな。全訪問ファイヤー。水艇のみんな、着弾加速。この時のためにカタパルトを整備したのじゃ。前期突撃七面鳥ですって、冗談じゃないわ。私の活躍見てくれたの？もっと頑張るから目を離しちゃノーなんだからね。私ですか？いやだ、困ってしまい。撃ちます！ファイヤー！全航空隊、発艦はじめ！海のもクズとなりなさいな！ランダムか、オーラスとか短縮してくれるといいけど。目標、前方の敵艦隊。放水用意。海の靴となりなさいな。撃ち方、はじめ。よく狙って。魚雷発射艦は大丈夫？危険だったら投棄して。弱すぎる。ソロモンの悪夢、見せてあげる。燃度上がってます。大丈夫。私、撃ち方、砲雷撃戦って聞くと燃えちゃいます。全訪問ファイヤー。姉さんも頑張ってるかな。まだまだシクマのやつには負けんぞ。決めたよね。艦載機のみんな、お仕事お仕事。私の活躍見てくれたの？もっと頑張るから目を離しちゃノーなんだからね。私ですか？いやだ、困ってしまいます。って、あれ、北上さん、今の北上さんは見て、撃ちます！ファイヤー！
直縁隊も攻撃隊の援護に回って。さあ始めちゃいましょう。主砲対空戦闘よーい。海の藻くずとなりなさいな。目標前方の敵艦隊、砲船用意されたユラ、打ち方見ないで。はじめ定着戦、行きますね。燃えちゃいます。始めます。もうバカ、これじゃ戦えないっぽい。いいぞ。まず何から打とうかしら。照る月も粘土上がってます。大丈夫。私打ち方、砲雷撃戦って聞くと燃えちゃいます。全訪問ファイヤー。私の活躍見てくれたの？もっと頑張るから目を離しちゃノーなんだからね。回避できないところをピンポイントで狙うとか。私ですか？いやだ、困ってし。センカリジャーズがサプライは大切で。そう、燃料と酸素魚雷を満載してね。だいぶやられちゃった。長寿戦地ホちゃん、ごめん。なんかちょっと本格的に寝込むっぽい。作戦計画前段作戦、第三作戦海域、作戦要項です。本作戦海域は私たちの出番ね。フォローミー、皆さんついてきてくださいね。撃ちます。ファイヤー。直縁隊も攻撃隊の援護に回って。ガンガン撃って。長寿戦地ホちゃん頑張って。私の活躍見てくれたの？もっと頑張るから目を離しちゃノーなんだからね。私ですか？いやだ、困っ。撃ちます。ファイヤー。空対発艦はじめ。海の藻くずとなりなさいな。そこね、計算通り見つけたわ。敵艦隊発見、全艦突撃開始。生徒くん、私やりました。艦載機の子たちも随伴艦の皆さんも本当に頑張ってくれました。私ですか？感謝です。いやだ、困っ。わお、提
督にプレゼンツね。撃ちます。ファイヤー。直縁隊も攻撃隊の援護に回って。私の活躍見てくれたの？もっと頑張るから目を離しちゃノーなんだからね。私ですか？いやだ、困っ。撃ちます。ガンガン撃って。超10センチ砲ちゃん頑張って。やるじゃないの。私砲雷激戦って聞くと燃えちゃいます。主砲よーく狙って。いいぞ。私砲雷激戦って聞くと燃えちゃいます。薄いな奴らめ、帰れ。全航空隊発艦始め。さあ始めちゃいましょう。主砲対空戦闘よ。海の木屑となりなさいな。全訪問ファイヤー。その間もらった。沈みなさい。こんな無様な姿姉さんには見せられません。みんな着弾観測。艦載機のみんな、ね、お仕事お仕事。私やられるとアウトレンジで決めたよね。行くわよ。前機突撃。目標前方の敵艦隊。いいか。方針用意となりなさいな。撃ち方はじめ。よく狙って。弱すぎる。まず何から撃とうかしら。さあ始めちゃいましょう。主砲対空戦闘よーい。砲雷激戦って聞くと燃えちゃいます。全訪問ファイヤー。ただ魚雷発射管がボロボロじゃない。そうって何が出てくるの。私戦地地面上でって冗談じゃないわ。その間もらった。二次元です。私よし始めます。一気に決めるで。私やられるという。93式酸素ギャラやっちゃってよ。主砲よーく狙って。てー
提督、私やりました。艦載機の子たちも随伴艦の皆さんも本当に頑張ってくれました。私の計算通りだったわ。感謝です。もちろん司令官さんの戦略だからできたのよ。金剛お姉様の妹分ヒレです。旋回ジャーズが上がっ、サプライは大切。そう、燃料と酸素魚雷を満載してね。これでまた戦えます。もらってあげてもいいけど。お洋服もカタパルトも台無し。少しちゃんとな。完全に作戦が悪いのよ。あ、いえ、私がいつも至らなくて。ありがとう。少しお風呂に入ってくるね。ちょっとお風呂に。すぐ出るから。ティータイムは大事にしないとね。紅茶が飲みたいね。作戦計画前段作戦第三作戦海域作戦要項です。本作戦海域私たちの出番ね。フォローミー、皆さんついてきてくださいね。撃ちます、ファイヤー。1960、直縁隊も攻撃隊の援護に回って。私の活躍見てくれたの？もっと頑張るから目を離しちゃノーなんだからね。私ですか？やだ、困って。撃ちます、ファイヤー。直縁隊も攻撃隊の援護に回って。さあ始めちゃいましょう。手法対空戦闘よーい。海の木靴となりなさいだ。だからちょうど半分くらいですね。そこね、計算通り見つけたわ。海の木靴となりなさいだ。全艦突撃開始。改装されたユラ、甘く見ないで。弱すぎる。行きますね。始めます。さあ始めちゃいましょう。まず何からどうかしら。対空戦闘よーい。海の木屑となりなさいな。全訪問ファイヤー。まだまだシクマのやつには負けんぞ。艦載機のみんな、お仕事お仕事。私の活躍見てくれたの？もっと頑張るから目を離しちゃノーなんだからね。私ですか？いやだ、困ってしまう。わお、提
得にプレゼンツね。撃ちます、ファイヤー。全航空隊発艦始め。さあ始めちゃいましょう。主砲対空戦闘用意。私の活躍見てくれたの？もっと頑張るから目を離しちゃノーなんだからね。私ですか？いやだ、困ってし。撃ちます、ファイヤー。全航空隊発艦始め。私、砲雷激戦って聞くと燃えちゃいます。主砲、よーく狙って。てー！いいぞ！改装されたユラ、甘く見ないで。砲雷激戦定着と、行きます、ね。燃えちゃいます。始めます。私の計算では、こんなことありえない。さあ、始めちゃいましょう。まず何から撃とうかしら。対空戦闘よーい。私、砲雷激戦って聞くと、燃えちゃいます。私の計算通りだったわ。もちろん司令官さんの戦略だからできたのよ。艦隊の提督にプレゼンツね。薄いな奴らに帰れ。全航空隊発艦始め。ガンガン撃って。長女性基本ちゃん砲雷激戦って聞くと燃えちゃいます。砲雷が目的に音に変えれがついてるってことはギミック解除されたみたいな。じゃあ燃えるのかね。ファイヤー沈みなさい。姉さんも頑張ってるかな。撃ちます。こんな無様な姿、この時のためにカタパルトは整備したのじゃ。直撃だと。やめないなよ。この程度では我が輩は沈む。行くわよ。前期突撃。艦載機のみんな、お仕事お仕事。七面鳥ですって冗談じゃないわ。主砲、よーく狙って。てー、私、砲雷激戦って聞くと燃えちゃいます。いいぞ。テルズキも粘土まず何から撃とうかしら。私、砲雷激戦って聞くと燃えちゃいます。全拷問ファイヤー。死になさい。やられるという。
者さんは大丈夫？死ぬだけはどうにして。七面鳥ですって冗談じゃないわ。その顔もらった。無期限です。よし始めますね。一気に決めるで。北上さん傷つけるの誰？93式酸素魚雷やっちゃってよ。やったー、見たか、これが五光線の本当の力よ。髄核には幸運の女神がついていてくれるんだから。嫌だ、困ってしまいます。って、あれ北上さん、今の北上さんは見ててくれたの？青葉です、ね、一言お願いします。旋回ジャーズが上がったよ。サプライは大切ね。そう、燃料と酸素魚雷を満載してね。これでまた戦え。さすがにちょっと無理をしすぎたようです。だいぶやられちゃった。超10センチ砲ちゃん、ごめんね。お洋服もカタパルトも台無し。少しちゃんと直っ、うん、我が輩もちょっと疲れたぞ。しばらく寝る。艦隊司令部より入電。紅茶が飲みたいね。作戦計画前段作戦第三作戦海域作戦要項です。私たちの出番ね。フォロミー、皆さんついてきてくださいね。ひょっとしてオーラス？撃ちます！ファイヤー！全航空隊、発艦はじめ！ガンガン撃って！超10センチ砲ちゃん、頑張って！もう、なんで私ばっかり。私の活躍見てくれたの？もっと頑張るから目を離しちゃノーなんだからね。私ですか？いやだ、困っ。撃ちます！ファイヤー！直縁隊も攻撃隊の援護に回って。さあ始めちゃいましょう。主砲対空戦闘用意。海の藻くずとなりなさいな。目標前方の敵艦隊、砲船用意。弱すぎる。始め。よくやって。でー、私砲雷撃戦的にか。まず何から撃とうかしら。燃えちゃいます。さあ始めちゃいましょう。主砲私対空戦闘用意。砲雷撃戦って聞くと燃えちゃいます。全砲門ファイヤー。その勘もらった。姉さんも頑張ってるかな。アウトレンジで一番決めたよね。
たか、これが五光星の本当の力よ。髄核には幸運の女神がついていてくれるんだから。いやだ、困ってし。わお、提督にプレゼンツね。撃ちます、ファイヤー。全航空隊発艦始め。ガンガン撃って、長女星千穂ちゃん頑張って。私の活躍見てくれたの？もっと頑張るから目を離しちゃノーなんだからね。私ですか？いやだ、困っ。撃ちます、ファイヤー。全航空隊発艦始め。ガンガン撃って、長女星千穂ちゃん頑張って。私、砲台激戦って聞くと燃えちゃいます。司法、よく狙って、よく狙って、てーてー、海の藻屑となりなさいな。ちょっとばかし涼しくなったぜ。弱すぎる。ソロモンの悪夢見せてあげる。粘土上がってます、大丈夫。海の藻屑となりなさいな。始め、全訪問私の活躍見てくれたの？もっと頑張るから目を離しちゃノーなんだからね。私の計算通りだったわ。もちろん司令官さんの戦略だからできたのよ。ユウグモ型駆逐艦4番艦長波様だよ。提督にプレゼンツね。こっちからもショートカットチャンスあったのか。不粋な奴らめ、帰れ。救援隊も攻撃隊の援護に回って。あっ、いっか、私、巨大発射艦は大丈夫って聞くと危険だったら燃えちゃいます。バーニングラー二次元です。放射沈みなさい。始めますね。その缶もらった。七面鳥ですね。冗談じゃないわ。さて、
何が出てくる？痛い！潜水艦には気をつけてね。こんなトサムな姿、姉さんには見せられません。司法、よく狙って。海野もクズとなりなさいな。よく狙って。弱すぎる。テルズキも粘土上がってます。大丈夫。まじで何から撃とうかしら。はじめ。私、砲雷激戦って聞くと燃えちゃいます。全訪問ファイヤー。沈みなさい。行くわよ。前期突撃。アウトレンジで決めたいわね。まだまだ、ちくらのやつも負けんぞ。応戦始めますね。傷つけるの第二だろうな。93式酸素魚雷やっちゃってよ。司法、よーく狙って。ユラ、もう負けないから。どの道へのために必要だった野戦。やったー、見たか、これが五光線の本当の力よ。瑞鶴には幸運の女神がついていてくれるんだから。私の計算通りだった？もちろん司令官さんの戦略だからできたのよ。秋雲直輪、提督よろしくね。戦艦ジャーズが上がっ、サプライは大切ね。そう、燃料と酸素魚雷を満載してね。これでまた戦えます。イエース、私の実力見せてあげるね。このままだとちょっち戦闘は無理だし、だいぶやられちゃった。長寿戦長ちゃん、ごめんね。ありだな。お洋服もカタパルトも台無し。少しちゃんと直してきますね。なんかちょっと本格的に寝込むっぽい。少しお風呂に入ってくるね。ちょっとお風呂に。すぐ出るから。損傷の修理にかかります。ありがとう。もう少しで遠征が帰ってくるので少し休憩します。
はい、今日もいい天気ね。作戦が完了したみたいです。ありがたくいただきますね。
第二航空戦隊機関総竜抜擢します。よし、第二航空戦隊機関飛竜出撃します。気合入れて行きます。出撃よ。さてどう出てくるかしら。時間と場所をわきまえなよ。嬉しいな。作戦計画前段作戦第三作戦海域作戦要項です。本作戦海域は提督のハートをつかむのは私です。私の活躍見てくれたの？もっと頑張るから目を離しちゃノーなんだからね。私ですか？いやだ、困ってしまう。訪問ファイヤー
水艇のみんな、着弾観測よろしく、ね、まだまだシクマのやつには負けんぞ。一気に決めるで、アウトレンジで決めたいわね。行くわよ、全機突撃、全訪問ファイヤー。私の活躍見てくれたの？もっと頑張るから目を離しちゃノーなんだからね。当然の結果だ、別に騒ぐほどのこともない。わお、提督にプレゼンツね。撃ちます、ファイヤー。直縁隊も攻撃隊の援護に回って、ガンガン撃って、超10センチ砲ちゃん頑張って。私の活躍見てくれたの？もっと頑張るから目を離しちゃノーなんだからね。私ですか？いやだ、困っ。撃ちます、ファイヤー。全航空隊発艦はじめ。さあ始めちゃいましょう。主砲対空戦闘用意。海の藻くずとなりなさいな。そこね、計算通り見つけたわ。いいぞ、敵艦隊発見、なりなさいな。全艦突撃開始。改装されたユラ、デルズピの粘度上がってます。ソロモンのアンブム、行けって始める。また始めます。砲雷激戦って聞くと燃えちゃいます。全訪問ファイヤー。水艇のみんな、着弾観測よろしくね。私の活躍見てくれたの？もっと頑張るから目を離しちゃノーなんだからね。私ですか？いやだ、困ってしまいます。って、あれ、北上さん、今の北上さんは見ててくれたの？はずあるね。わお、提督にプレゼンツね。薄いな奴らめ、帰れ。かなりいい状態での到達だから、うまくいってほしいところ。直縁隊も攻撃隊の援護に回って。主砲対空戦闘用意。
そろそろ反撃よ。全艦隊士発進。砲台激戦って聞くといない、燃えちゃいます。全訪問ファイヤー。沈みなさい。こんなブザムの姿、姉さんは忘れられません。撃ちます。そのカップブライド。やられました。艦載機発着艦困難です。七面鳥ですって、冗談じゃないわ。直撃だと。この程度では我が輩は沈む。艦載機のみんな、お仕事お仕事。私はしほう、よーく狙って。てぇー、よく狙って。てぇー、弱すぎる。燃えちゃいます。まず何から撃とうかしら。照月の粘土上がってます。大丈夫。私打ち方砲台激戦って聞くといない、燃えちゃいます。全訪問ファイヤー。沈みなさい。アウトレンジで決めたよね。この時の巨大発射カタパルトは整備したのじゃ。人間だったらどうして。よし、一気に決めるで。北上さん、傷つけるの誰。93式酸素ギャラ、やっちゃってよ。沈みなさい。ちょっとばかし涼しくなったぞ。司法、よーく狙って。私てー、もう負けないから。いかーだろって。長女戦士ホンちゃん、頑張って。なんで諦めないのよ。このようじゃ沈まない。お前らの指揮官は無能だな。よりのりみのりっぽい。私がやられるというの、やられるというの。39。最初の攻撃から支援隊うまくいっていれば。もっと頑張るから目を離しちゃノーなんだからね。私ですか。いやだ、困ってしまいます。って、あれ、北上さん、今の北上さんは見ててくれたの。遊雲型11番艦、ね、藤波よ。旋回ジャーンズが上がったよ。サプライは大切ね。そう、燃料と酸素魚類補給は大事。ありがとうね。これでまた戦えます。我が輩もちと疲れたぞ。お洋服もカタパルトも台無し。少しちゃんと直してきますね。整備や修理も大切よね。ありだな。私って怪我しやすいのかしら。だいぶやられちゃった。長寿戦士ホちゃん、ごめんね。近代化改修ですか。嬉しいです。紅茶が飲みたいね。嬉しいな。作
戦計画概要。全乱作戦。第三作戦海域、作戦要項です。本作戦海域は私たちの出番ね。フォローミー、皆さんついてきてくださいね。撃ちます。ファイヤー。直縁隊も攻撃隊の援護に回って。さあ始めちゃいましょう。手法対空戦闘よーい。私の活躍見てくれたの？もっと頑張るから目を離しちゃノーなんだからね。私ですか？いやだ、困ってしまいます。撃ちます。海の藻くずとなりなさいな。そこね、計算通り見つけたわ。敵艦隊発見。涼しくなったぜ。突撃開始。海の藻くずとなりなさいな。よく狙って。でー、弱すぎる。まず何から撃とうかしら。さあ始めちゃいましょう。手法海の藻くずとなりなさいな。よーい。全訪問ファイヤー。水艇のみんな、着弾観測。まだまだ、シクマのやつには負けんぞ。私やりました。艦載機の子たちも随伴艦の皆さんも本当に頑張ってくれました。別に騒ぐほどのこと。わお、提督にプレゼンツね。撃ちます。ファイヤー。全航空隊発艦はじめ。私の活躍見てくれたの？もっと頑張るから目を離しちゃノーなんだからね。私ですか？いやだ、困ってしまう。撃ちます。ファイヤー。
始めちゃいましょう。主砲対空戦闘よーい。海の藻屑となりなさいな。そこね、計算通り見つけたわ。海の藻屑となりなさいな。敵艦隊発見。予前艦突撃艦開始。やだ、魚雷発射艦がボロボロじゃない。いいぞ、ソロモンの悪夢見せてあげる。粘土上がってます。大丈夫。目標前方の敵艦隊始め。放線用意。撃ち方進軍できるけど、よりによって火力弾頭が低下してる。まだまだシクマのやつには負けんぞ。推定のみんな着弾観測。よし、よろしく。一気に決めるで。行くわよ、前期突撃。私の活躍見てくれたの？もっと頑張るから目を離しちゃノーなんだからね。私ですか？いやだ、困ってしまいます。って、あれ、北上さん、今の北上さんは、わー、提督にプレゼンツね。うっすいなやつらね、帰れ。空隊発艦始め。ガンガン撃って。長女戦地砲ちゃん頑張って。そうね、大きく連れていきましょう。海の藻屑となりなさいな。
私の活躍見てくれたの？もっと頑張るから目を離しちゃノーなんだからね。A が一番なの？本当？やったー。いい風来てる？次世代型駆逐艦のプロトタイプ、私旋回ジャウズが上がったよ。補給は大事、サプライは大切ね。そう、燃料と酸素魚雷を満載してね。これさすがにちょっと無理をしすぎたようです。なんかちょっと本格的に寝込むっぽい。お洋服もカタパルトも台無し。少しちゃんと直してきます。だいぶやられちゃった。超獣戦士ホーちゃんごめんね。完全に作戦が悪いのよ。あ、いえ、私、まあ私だってたまには怪我するし。ありだな。このままだとチョッチ戦闘は無理だし、ごめんね、休むよ。私って怪我しやすいのかしらね、髄核。うん、我が輩もちと疲れたぞ。しばらく寝る。紅茶が飲みたいね。はい、今日もいい天気ね。嬉しいな。作戦系前段作戦、第三作戦海域、作戦要項です。本作戦海域は私たちの出番ね。コーナミー、皆さんついてきてくださいね。私の活躍見てくれたの？もっと頑張るから目を離しちゃノーなんだからね。私ですか？いやだ、困ってしまいます。撃ちます！
私、蓬莱激戦って聞くと燃えちゃいます。司法、よーく狙って。改装されたユラ、甘く見ないで。提督さん、行きますね。蓬莱激戦って聞くと燃えちゃいます。さあ始めちゃいましょう。ソロモンの足を見せてあげる。大空戦闘、よーい。海の木屑となりなさいな。全訪問ファイヤー。姉さんも頑張ってるかな。撃ちます。私の活躍見てくれたの？もっと頑張るから目を離しちゃノーなんだからね。私ですか？いやだ、困ってしまいます。って、あれ、北上さん、今の北上さんは、わー、提督にプレゼンツね。撃ちます。ファイヤー。全航空隊発艦始め。私の活躍見てくれたの？もっと頑張るから目を離しちゃノーなんだからね。私ですか？いやだ、困っ。撃ちます。ファイヤー。直縁隊も攻撃隊の援護に回って。ガンガン撃って。長寿船長ちゃん頑張って。海の木屑となりなさいな。司法、よーく狙って。てー、私、蓬莱激戦って聞くと燃えちゃいます。ちょっとばかし涼しくなったぜ。いいぞ。よく狙って。てー、ソロモンの悪夢見せてあげる。始めちゃいましょう。司法、私、対空戦闘、よーい。蓬莱激戦って聞くと燃えちゃいます。全訪問ファイヤー。私の活躍見てくれたの？もっと頑張るから目を離しちゃノーなんだからね。私ですか？いやだ、困ってしまいます。あれ、わお、提督にプレゼンツね。薄いな奴らめ、帰れ。直縁隊も攻撃隊の援護に回って。
広大激戦って聞くと私聞こえちゃいます。全訪問ファイヤー。まだまだ低いやつに負けんぞ。姉さんも頑張ってるかな。撃ちます。何が潜水艦には気をつけてね。こんなパジャマの姿アウトレンジで決めたよね。私が目標前方の敵艦隊砲船用意。もう撃ち方始め。俺だと戦えないっぽい。よくやって海のもくずとなりなさいな。いいぞ。さあ、始めちゃいましょう。ソロモンの悪夢見せて。風船塔よーい。私、砲台激戦って聞くと燃えちゃいます。全訪問ファイヤー。沈みなさい。もう、私がここまで被弾するなんて。誘惑を防いで、飛行艦艦は大丈夫。私が潜水艦には気をつけてもらえるのに。まだまだチクマのやつに負けんぞ。撃ちます。北上さん、傷つけるの誰？93式酸素魚雷やっちゃってよ。沈みなさい。沈まない。私がよーく狙ってガンガン撃て。超10センチ砲ちゃん頑張って。宿撃でもセーフ。ワイルバード。そうか、まあいい。しかし私は何この感じ。懐かしい。前半の方が沼だったということでね。おめでとうございます。作戦成功です。私の活躍見てくれたの？もっと頑張るから目を離しちゃノーなんだからね。私の計算通りだったわ。もちろん司令官さんの戦略だからできたのよ。おはようございます。航空機搭載給油艦早水です。皆さんのサポート頑張ります。いやレアだけどさ。わら、次の作戦海域の攻略が可能です。旋回ジャーズが上がったよ。
PT-4 は前半が軌道で後半が水上で行くんだったかな。大切ね。そう、燃料と酸素魚雷を回す補給は大事。ありがとね。これでまた戦います。天切り整理先にあるかな。提督、作戦を実施してください。ともかく無事 E-3 攻略できました。これにて今日のノルマは終了。ご視聴ありがとうございました。